い込んでいくと、どんどん自分のそこ重視感が増えていくわけじゃないですか。子供たちはその、そう、目の色、髪の色の違いをもう当たり前なんですよね。しれーっとなんか来るんですよ。しれーっとできましたみたいな。全然その間、音沙汰もないんですよ。ドバイの不動産というのは2種類あります、レディー物件ですね、セカンダリーとあとはプライマリーといって、オフプランですね。まだいわゆる計画段階のものに投資をすると、この2つがあって、僕はどういうふうにしたかというと、レディー物件を買ったのはバージカリファのみです。バージカリファ1個で23個投資したんですけど、22個全部オフプランでした。でオフプランで成功してます。だから皆さんもオフプランの方が多分やりやすいと思うんですよ。オフプランって何かというと、4年とか完成までの間に 20% プラス 4% 登記料を払って、で残り 80% とかを、半年ごととかにこうやって 5% ずつとか 10% ずつとかで分割して払っていくんですね。でこれのメリットっていうのは、現金一括がなかったとしても、その最初の契約金が払えれば、不動産がもう買えてしまうっていうところで、その後はゆっくりと時間をかけて払っていくことができるので、最近日本でも流行ってるオルカンってあるじゃないですか。いわゆる投資信託ですね、S&P500 とか投資信託にドルコスト平均で1回とか毎月1回とかね、半年に1回積み立てをするってあると思うんですけど、そんな感じなんですよ。で、払い込んでいくと、どんどん自分のそこ純資産が増えていくわけじゃないですか。で円安を結構心配っていうか、懸念されてる人がいているんですけど、僕これ本当にいつも言ってるんですけど、思った時に買っちゃった方がいいです。なぜかっていうと、もともとドルコスト平均されてるから、この後円高が来るとその時安く支払えるわけです。で逆に払った後に円安が来た場合っていうのは、払い込んだディルハムに対して為替の含み益が出てるんですよ、僕みたいな感じで。だから何にも考えないでいいなって思った物件があった時は、僕はおすすめなのは買っちゃった方がいいのかなというふうに思って、そのオフプランのサポートを主にしているのがジャパニーズのチームです。でもちろん運用のサポートだったりとか、皆さんがドバイ来られた時にそのレディー物件ですね、現金一括で買えるっていう方は、現地のプロパティを実際目で見て、購入することができるので、その内覧、っていうのをサポートしてくれてます、はい。私たちのジャパンチームでは、それぞれみんなこうキャリアが違うっていうのもあるんですけれども、はいはい、日本の宅建を保有している方、建築の資格を持っている方、うん、で海外の経験がある方っていう方がいらっしゃいますので、うん、いろんな側面でサポートできるかなっていうのと、あと、もしですね、日本の方で、不動産をお持ちであれば、うん、日本の金融機関からローンを組む、こともサポートしておりますので、その辺のご紹介もしております。そんなの始まったんですね。日本で物件持ってて、それ担保で融資を引いて、ドバイ不動産か、それは資金使途としては OK になるんですか、金融機関として。大丈夫。へー、はい、日本の金融機関と提携させて。あ、なるほど。じゃあ日本の低金利で融資を受けて買うっていう道があるんですね。すげえ。これ円キャリートレードって言うんですよ。資金調達を低金利の国で行って、それをいわゆる小売で回る高金利の国で運用する。山崎さんは何のあれですか、キャリアは、会計でしたか。そうですね、はい、もともとアメリカで留学していた経験もあって、はい、当時 KPMG っていう監査法人に入社、KPMG、はい、しまして、超大きいですね、はい、でちょっと監査っていう仕事をしてきまして、うん、その後のクレディスイスっていう証券会社に、世界トップ級で、はい、っていうキャリアのもと、ご縁があってドバイ、アペックスは他にもメガネ君って東君っているんですけど、東大だったりとかハイキャリアの人が多い印象です。本当にしっかりした会社に信頼できるので、なんか僕いつもアペックスのすごいなって思ってるのが、このジャパニーズチームとビマルスニルのバランスがいいなって思ってるんですよ。そのローカルのことを知り尽くしたスニルたちと、ジャパニーズのこのチームの融合っていうんですかね、これのバランスがすごいいいなと思ってるんで、皆さんもぜひアペックスで、プロパティ買っていただくと、長い、お付き合いでいろいろいいことがあると思いますので、ぜひぜひ LINE 登録して物件情報を取得したりとか、皆さんのニーズを、伝えてみていただけると嬉しいです。せっかくなんで天崎さんに聞いてみたいなと思うことをいいですか、聞いて。はい、お願いします。ドバイ来られても3年ぐらいじゃないですか、はい、でその間、エージェント活動もすごいずっとされたと思うんですけど、いろんな、物件エリアを紹介されたり内覧されたりしたと思うんですよ。その中で山崎さんが、個人的に好きだなとか、これから
こういうエリアは将来性があるんじゃないかなと思う場所を聞きたいんですよ。どこに？ありがとうございます、はい、私はですね、そうですね、あの娘5歳になる娘がおりまして、うん、まあ、なのでここファミリー向けなエリアが好きなんですけれども、うんうんうん、その中であのドバイではドバイヒルズがすごい好きで、ヨザさんも、ね、僕も住んでる、ね、住まれてるエリアになるんですけれども、はいはいはい、やっぱりその、うん、コミュニティの中にモールがあって、うん、公園があって、確かに学校があって、うん、病院があるって、もう全部もう生活の基盤が整っていて、本当、ね、はい、住みやすいエリア で、はいはい、で緑も多くて、うんうんうん、すごいあの個人的に好きです、はい、いや嬉しいですねそう、あれ、ドバイヒルズめちゃめちゃすごくて、僕のパークウェイビスタっていうビラなんですけど、ビラは1390万で買って、今売買実績が3000万前後です。これはだからすごいんですよ。僕これも為替の話しちゃうのはちょっと卑怯かもしれないですけど、当時だから4億円で買って今12億なんで3倍ぐらいか、為替効果入れなくても1390万が3000万とかなんで2倍以上になってるんですね。でドバイヒルズのシドラっていう、やつ、これ494万で買って、で僕531万でコロナ禍に安売りしちゃったんですけど、今1000万ディルハムなんですよ。だからドバイヒルズもめちゃめちゃ跳ね上がったんですよ。で今でもドバイヒルズそんなに高くないですよ ね、 そうですね、平米単価が、はい、他の多分プライムのドバイハーバーとかダウンタウンに比べると全然お安いのに、まあ、環境がめちゃくちゃいいですよね。だから家族の方とかはドバイヒルズで物件出たら、それ狙うといいかもしれないです。これはエージェント視点でもドバイヒルズがいいって言っていただいたのが結構嬉しいですね。じゃあ次の質問なんですけど、ドバイでプロパティを買うときにデベロッパー、まあ、いろいろあると思うんですよ。僕の場合は MR を結構中心に買ったんですけど、他のデベロッパーのことはあんまり知らないんですけど、例えば他のデベロッパーの、まあ、メリット、いいところって何かあります？例えばエリントンとかダマックだったりとかショーバだったりとかいろいろあると思うんですよ。やっぱり MR ってあのネームバリューがあって、うん、まあ、セカンダリーでもすごい取引しやすいっても、うん、やっぱ大手の政府系のデベロッパーであるということが、まあ、MR の特徴、うん、強み、はい、になるんですけれども、はいはいはい、例えばあの日本の方向けですと、うん、ショバはとても人気のデベロッパーの一つです。はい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 、クオリティがね、そうですね、僕も一回工場みたいな、ね、はいはい、制作過程のありましたけど、ショバはあの、はい、今まで一度も工期に遅れたことがない、むしろ半年前とかに、うん、あのもうハンドオーバーするっていうのがもう彼らの特徴ですね、うんうんうん、で全てあのインハウスでデザイン設計、うん、工事までやっているので、うん、まあ、その社内のコントロールができるっていうので、うん、まあ、クオリティがもう統一化されているっていうのが、はいはいはい、まあ、彼らのすごい特徴です。強みっていうことですよね、はい、そう、これ結構みんなに伝えておきたいのが、ドバイの不動産って本当に遅れるんですよ。めちゃめちゃ遅れて、例えばどれくらい遅れるのっていう話なんですけど、アドレスオペラっていうやつを僕が買ったのが2016年なんですね。で、完成するって言われて SPA っていう契約書に書かれてたのが2019って書かれてたんですよ。それで完成したのが2023です。だから4年遅れてるんですよ。でこのあたりは MR でもそういうことがあって、本来は多分2年以上遅れちゃいけないとかなんかそんなあるはずなんですけど、そうですね、うん、契約書には一応書いてありますよね。あのしれーっとなんか来るんですよしれーっとできましたみたいな、全然その間音沙汰もないんですけど、ちょっとそこら辺はやっぱお国柄、日本人の気質だと約束は守る、うん、もう遅れるとみんなクレーマーがねクレームを言うみたいなあると思うんですけど、あんまそういうのは通用しないんですよ。だからそこら辺はちょっと注意はしてください。だから買ったものは商売以外は、まあ、基本遅れると思った方がいいと思います。まあ、でもその分あの例えばあのペイメントプランでご購入されている方がおりましたら、うん、はい、まあ、そのお支払いの期日が後倒しになりますので、そうなんですよ。なのでそういうこうバランスは取れるかなと思います。そう、本当その通りで、だからあ結構カツカツかなとか思うとめちゃめちゃ言う通りあるじゃんみたいな、ものすごい長い期間で払えることができるので、そこはまあメリットかなと思いますね、はい、なんか逆に山崎さんから僕になんか質問とかあります？そうでございます、はい、ヨザワさんあの、うん、まあ、ドバイに来てらして、皆様がドバイの魅力に気づく前に、うん、もうドバイに不動産投資をされていて、うんうんうん、そうですね、でも長年ドバイの不動産市場を見て、はい、続けているかと思うんですけれども、うん、今後ドバイがどうなっていくかっていうのをちょっとお考えを教えていただければ、うん、いいですね。なるほどね。なんか僕の中でその世界経済ってビフォーコロナとアフターコロナでもう
まるっきり別のものになったっていう感じがあるんですよ。いろんなことが多分あの時に変化して、で、まあ、一つのその、まあ、ピンチやチャンスじゃないですけど、あの当時はまあみんなやばいって思ったじゃないですか。僕も投資信託とか解約したのとかもあったし、解約してない方が良かったんですけど、解約金払っても解約するぐらい僕も焦ったんですよ。でだからさっき言った今1000万ディラムで売れるものを531万で売っちゃったんで、そういう安売りとかの失敗とかもある中で、そのドバイっていう国はコロナで完全にスイッチが入った国だなと思ってて、多分山崎さんとかもアフターコロナで来られたってことですよね。で今はその当時と比べて人材の質がめちゃめちゃ高い。山崎さんとか東くんとかもそうだし、ものすごいその優秀な人たちがドバイに来てる。昔っていうのは優秀な人っていう感じじゃなかったですよ。そういう人は選ばない場所だったんですよ。そういう人はみんなシンガポールとか選んで、香港とかで、当時のその主はやっぱ香港だったんですよね。で香港ダメじゃねってなってって、でシンガに行ったんですけど、でもシンガもプロパティ価格が高すぎたり、外国人印紙税が今確か6割とか取られるんですよ。例えば1億の物件買うと6000万税金払わなきゃいけないから、そんなのはまんないですよ。で賃貸利回りとか 1% とかですよ。いやいやもう尋常じゃないと思って、で、まあ、ドバイって安いしノータックスだしっていうことで、まあ僕投資始めたんですけど、だからこれからのドバイっていうのは盤石だと思ってます。その前って本当に危うかったんですよ、コロナの前って。人がマジで全然いなかったりとか、えこの国大丈夫みたいな空室だらけで、その家賃相場とかも下がったりするし、あのプロパティオーナーとかも僕らもすげえ不安を乗り越えたっていう感じがあって、それがもう完全にスイッチが入って、いわゆる不可逆的、不可逆的っていうのはもう後戻りは絶対しないと思ってます。このまま順調に緩やかにその多くのそういう優秀な人たちを集めて、そしてイベントとかもまあ盛んなんで、ここでコンベンションみたいなのが行われて、世界の人材富とかを集めながら経済がもっと熱く、なんかいろんな産業が分岐していくっていう感じで、まあ、アフリカと欧州の間にある、でアジアにももちろん近いから立地もめちゃめちゃいいんですよ、ここハブになる。で実際まあドバイのエアポートってものすごい人が来るじゃないですか。本当世界ねトップ2とかなんですよね、トランジットとか含めた利用客ですね。だからまあそういう意味で言うとドバイの未来は、これ全然ポジショントークじゃなくて、めちゃくちゃ明るいと思ってます。はい、うん、もう楽しみでしかないし、もうそのビザも取れるっていうのも、ビザってめちゃめちゃ大変なんですよ本当は。でお金かかったりとか、あの消費型なんですよね。普通はビザのためにボーンってコスト払って消費として消える。このドバイの場合っていうのは200万ディルハム以上の物件を買っちゃえば、そこにビザが付随されてるから、そのビザのための費用ってそんなないんですよね。こういうところもまあやっぱ素晴らしいなと思ってる。居住権の分散と、まあ資産の分散ですね、何かあった時のために。で僕の場合は、まあ、世界に何があるかって分かんないっていつも思ってて、だから例えばなんか金融ショックが来る可能性もあるし、本当にその震災とかが来る可能性もあるじゃないですか。そういった時にドバイがその避暑地、新世代のみたいな感じになって、日本人の人たちにとっても結構重要なポジションになるかなって、まあ、そういう意味で言うと非常に前途有望ですよ。でそこに関しては全然心配ないと思いますね。でちょっと洪水のダメージを食らってね、皆さんの印象が悪くなっちゃったかもしれないですけど、本当に滅多にあることではないっていうのと、ドバイも対策をこれから考えていくと思うし、だからね最近の作られてるプロパティの方がウォータープルーフとかちょっとずつ考えられてるんですよ。昔のものとかマジで水っていうことを考えられてないような想定で、はい、今はもうだんだんやっぱ良くなってきてるからね、はい、っていう感じですかね。ありがとうございます、はい、山崎さん結構詳しいと思うんですけど、はい、お子さんの教育ってどういう感じでやられてるんですか。英語ペラペラじゃないですか。でも日本語で喋ってるんですか。そうですね、家庭内では、うん、日本語で話しておりまして、はい、で娘がちょうど2歳半の時にドバイに来ていて、うん、まあ、その時は、まあ、日本語がもちろん強かったんですけれども、うんうんうん、今はIB 国際バカロレーの、うんうん、インターナショナルスクールに通っておりまして、うん、なのでベースは英語で、週1回アラビア語、うん、であとはフランス語
フランス語もやるんだ、はい、やっておりまして、でまあ、日本語を逆に言うと、うん、あの学ぶ場がないので、うん、まあ、家庭では日本語を喋るようにして、うん、で今ちょうど日本語もそうですね、だいぶうまく学んでおります。なるほどね、はい、その国際バカロレアってよくみんな言う IB っていうんですけど、それ何なんですか？あの IB はその個人 の、うん、あのまあ好きなところ、うん、得意なところを伸ばしてあげるっていうところに、うん、あのまあ、方針を強く重きを置いていて、なので例えばあの選択が多いですね、うん、例えばその私の娘の、うん、学年ですと、うん、今日は、音楽、うん、英語、読書、あのまあ、何かものを作ったりっていうものがあるクラスの中で、うん、今日あなたはどちらをやりたいですかっていう子供に選ばせるっていう、で彼ら彼女たちが選択して好きなところ、得意なところを伸ばしていくっていうのが、まあ、方針としてあります。なんか自由ってことですか？自由ですね。あ、じゃあ個々の適性に合わせて、日本とかみたいに確率的にやるっていうよりも、得意不得意がみんなあるから好きなものをやろうねみたいな。そうですね。でその国際バカロレアっていうのに入っておくと何かいいことがあるんですか？そうですね、あの、まあ、世界的に、まあ、認知されてる教育プログラムになりますので。教育プログラムのことなんですか？はい、なので将来的に、まあ、ドバイから、うん、イギリスの方の大学に進学したりとか、うん、アメリカの方に進学したりとかっていうのも、もうオプションとしてすごい選択肢が多くなる。なるほど、スムーズというか、はい、そうですね、いわゆる統一企画みたいなものですかね、教育プログラムの。でもドバイはやっぱりその教育のレベルがすごい高いなって思っていて、ね、まあ、どこ行ってもやっぱりいいものをすごい吸収していくんじゃないかなと思います。あとやっぱ多民国家っていうのもありますので、うんうん、やっぱりその目の前の人の髪の色、目の色が違って当たり前で、その中で意見が違って当たり前、うん、その中でどうやってあの、まあ、一緒に仲良く過ごしていくかっていうのをすごい小さい頃からすごい学んでるなと思います。そうですよね、理屈じゃなくあの学びますよね。だからうちも子供のなんかお遊戯会みたいなの行ったりすると、本当にアフリカ系の人から南米系の人からね、アジアの人から欧州の人から、もう本当になんていうんですかね、 みんなこう集まってくる。で僕これそう すごいドバイのいいところだなと思ったんですよ。アメリカが強い理由って雑種強制って呼ばれてて、雑種強制っていうのは強い勢いって書くんですけど、いろんな国のいろんな文化的な背景、価値観の人たちが集まってプロダクトを開発したりとか政治をやってったりするじゃないですか。あれによってアメリカは強いと。で逆に言うと日本って単一民族で価値観が似ているじゃないですか。だからブレイクスルーが起きないっていう説があって、で僕も本当その通りだなと思ってて、だからドバイの場合は9割が外国人で、子供たちはそのそう目の色、髪の色の違いをもう当たり前なんですよね。そうあれすごい違和感ありますもん。僕うちの息子黒髪の子と金髪の女の子がめちゃめちゃ仲良く話してたりとか、友達って言ったら真っ黒の男の子友達と遊んでたりするんで、そうこれすごいいいことかなって。で多分ドバイの教育があんまりハイレベルってまだ認知されてないと思うんですけど、めちゃめちゃレベル高いですよね。そうですね、うん、まあ、教育機関でやると、うん、まあ、イギリス、ブリティッシュ、アメリカン、スイス、はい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 、カナダ、うん、オーストラリア、もう全こう主要国の教育が受けれるっていうのがやっぱドバイの魅力の一つかなって思います。確かにね、だから家族の方とかお子さんの言語のことを考えられる場合はドバイはすごく、いいと思いますね。であとなんか日本からするとほらドバイって反社とか悪い人が集まってきてるみたいなイメージが報道されて、代表逃亡とかねあのよくあるじゃないですか。僕ら全然関係ないしそんなのを認識しないですよ。治安とかも危機感を感じたことがないです。例えば1回も盗難とかそういう何かにあったことないですし、あくまで僕の経験ですけど、2016年から4月かビザ取って一応いますけど、8年間犯罪被害に遭ったこともないし、トラブルとか喧嘩に巻き込まれたこともぶん殴られたこともないですし、治安が悪いっていうのを認識したことがないですよね。でなんか悪い人たちもいるのかもしれないですけど、別に関わらないです、接点しないというか。だからすごいこの国って面白いなと思うんですよ。じゃあワールドクラスの悪いやつらがもしかしたらいるのかもしれないですけど、その人たち別にドバイでトラブルを起こすモチベーションがないですよね。ハワイにいるようなもんなんですよ、日本人からしたら。完全に避暑地っていうか、あの休んでるじゃないですけど。だからその治安っていう意味でも全然心配ないと思いますよ。まあ、本当悪いところはそんなないかな。あとはだからコミュニティっていうか友達に恵まれさえすればすごいいい国なんだっていうところですよね。はい、
皆さんもこれからドバイ不動産、ノータックスですし、成長力もありますし、資産分散にもなりますし、ドルペックされているのでドル資産を全く同じように運用しているのと一緒です。最後にお知らせなんですが、アペックスさんからドバイ不動産の購入ガイドブックですね、どうやって買うのかだったりとか、まあ、エリア、ちょっとしたエリアのことだったりとか、そういったあのデジタルデータでのプレゼントがありますので、この動画の下コメント欄、あと概要欄に書かれている、山崎さんの LINE に登録しておいてくださると、大変嬉しいです。皆さんジャパニーズのチームが、みんなのことをサポートしてくれます。本当に皆さんありがとうございます。また次回、さよなら。